Hello! トゥーザしようぜ、ノーメイクするぜ。Yes! So, at first, おなじみのテカリ帽子、はなちゃん。And then, ちょっとニキビ治ったね。早っ。こんなにすぐニキビって治るものなのかしら。早かったわ。もしかして私若いのかしら。やだー、うれぴー。で、私お肌が曲がったの、二十歳の時曲がった気がするんだよね。何しても、ダメな時やった。あとはストレスで超肌荒れになっちゃった。なんかね、なんかもうぶわってかさぶたみたいになったの。マジ妖怪みたいな、妖怪ひどかったね、あの時は。あれはね、本当にね、肌の合わない人と仕事してて、本当に肌に合わないって、本当に肌に合わなくなってくんだなと思った。もうね、なんかヒリヒリしちゃってさ、もうずっと水に濡れたティッシュとかで顔を覆っとかないと、もう何にも無理だった。あれはマジひどかったね。だからもうそこから私、会わない人と会わないと思った。何言ってんだろうね。無理して自分に会わない人と合わない。合わないようにする。したの。で、私なんか、陰の部分とか吸い取っちゃう人だからさ、なんかその人がすごい何かを抱えてたりとかしたらさ、その人が私に別にカミングアウトしてなくても、私吸い取っちゃうから、だからそれが肌とか体調に出るのね。だからもうそっからやめたね。もうそっからもうこんなパッパラパーな感じよ。もう会いたい人としか会わない、一緒に仕事したい人としか仕事をしないっていう風になった。だって生活できないんだもんね。本当にもう動けないし、なんか何、一週間ぐらいの短期打つみたいな感じ。もう何も本当にああってやってる。一週間ご飯も食べず、もう携帯も見たくないし、電話の音とかも聞きたくないし、みたいな。とかもう人間じゃなくなっちゃうから、もうね、やめたのよ。もう頑張るのは。だからね、こうなっちゃった。でもうちの主人もね、自分に合わないことをやっちゃって耳聞こえなくなったの。で、今治ってるけど、なんだっけな、ミニエルだっけとかになるからさ、多分夫婦揃って多分、まあ、なんか拒絶反応が強いのかもね。変なの。
まず変なの、ププププププだよね。だからね、会社員とか、なれないのね。本当に。なんか、ならない、ならないし、けど、なれない方がでかい。やりきれない。もう、体調壊れちゃう。ぶっ壊れる。っていうね、もうね、異常な、異常ですね。もう社会不適合者なのは、認めてます、うちは。みんな。無理だわー。まあ、食わず嫌いではないからね。一応やったけど、もうこれ以上前には進むことができないって感じだったね。いや、辛かった。さては、お決まりのと思ったら、もうほら、削らなきゃ。削ります。削る作業します。よいしょ。まあ、こんぐらいあればいいかな。よし。とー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 。よし、まじ、これすごいんだよね、二重顎が。なんかさ、もう、小学生の頃から家にパソコンがあったのね。もうインターネットなんて もちろん使えない Windows93 とか94とかさ、電源つけるだけでピーヒャラヒャラヒャラみたいな時代なんだけど、お恥ずかしながら。でさ、なんかこう、とかさ、ベッドに寝ながらさ、こうやってこうやって、首のシワがすごいわけ。なんか首は年齢が出るわとか言うじゃん。いや、年齢以上出てんだけど。お母さん、自分の親よりひどいからね。オーマイガーだよ、マジで。でもこれ、高校生の時からこんなんだから、あの時、超パソコン使ってた。論文で。チャクラ。チャクラ、チャクラ。ぴょんぴょんぴょん。ぴょんぴょんぴょん。で、チャクラさ、みんな生きてる？ここ。意味わかんないね。ね。言ってること。なんか私寝るときここにこうやって押さえないと、寝れないの。ここが起きてるからずっと。宗教じゃないよ、これ。宗教だとウケるね。宗教じゃないけど、なんかさ、おでこに何かちょっと重さがあるやつ置いてたら寝れたりとかしない？それはそれ。でも宇宙人とかと喋ったりとかするとさ、ここがさ、超熱くなるの。だから、やっぱチャクラっていう、あれインド人が言い始めたんだっけ？あれはね、あながち都市伝説ではないかもしれない。と思う。まあ、私、研究家でもないですからね。ありませんけども。今日はやぼよ行って、車見に行ってこっかな、しれっと。でさ、テスラ買いたいって言ってたじゃんって、テスラこの間行ったのね。そしたら、今予約したら、私が欲しいやつが、ちょうど1年後なんだって、だから来年の6月とかなの。はぁ、みたいな、マジで。それはちょっと待てんなと思って。なんか、それを、なんか、ウェイティングするほど、
それじゃないと嫌だじゃなかったわけね。なんかもうテスラはもういい、諦める。いやで、そう考えたらじゃあ何乗る、何買うのってなってさ、そしたらなんか主人の方がさ、こう道行く車見て、あれはあれはとか言って、あなた SUV 乗らないくせになんで勝手に決めらないよと思って。なんか主人は車高単がいいんだって、あの低いやつがいいんだって、セダンとかさ。でも私やだなの、あの背低いじゃんか。だからこうなっちゃうけど、こうやってほーって見ながら運転するのね。だからあとそんな地面張り付くばって、なんか俺は風にと一緒になってるぜみたいなさ、なんかスポーツカーじゃないにしても、なんかそんな低く走んなくてもよくねって思うわけ。けどサンフランシスコってあの駐車場、東京と一緒でさ、充電駐車とかもギリギリなわけ。だからコンパクトカーとかじゃないと止めにくいのね、充電とか駐車場とかさ。だからあんまでかいのは嫌だけど、だからコンパクト SUV っていうの、ミニ SUV とか言っても、まあ日本で乗ったらでかいんだろうけどね。っていう、まあちょっとちっちゃめの SUV、 ちょっとあの座高が高いやつね、がいいなと思ってる。だから今結構どれでも良くなっちゃったね。テスラ乗るって決めてたのに、テスラじゃなくなったらおーっとみたいな、どれでしょう、何も考えてなかった、テスラ以外みたいな。だからまあそれ、あの矢部用の近くにあのミニがあるから、ミニって BM が買ったミニね、ミニの一番でかい大きいサイズのがあるので、それがどのぐらいあの何車高が高いかをちょっと見に行く。東京でミニ乗っててさ、あの馬力いいのよ。まあそれターボ積んでるやつを買ってるからかもしんないけど、うん、ピューって行くわけ。あのチョルキューみたいにケケケケケって行くから、あれはね、意外とね、あのちっちゃいくせに馬力があって、私は好きだったの。でもやっぱちっちゃいからさ、中に人、後ろとかにもさ人乗るの大変だし、うん、荷物もそんなに入らないから、ああとか思ってんだけど、そのミニの大きいやつがどのぐらい大きいかなと思って、それをまず見に行こう。まあなかったらあとは、うん、主人はレクサスのなんとかかとか言ってたけどね、だったらアウディの大きいやつかな、ジープとかでもいいけどねと思ったけど、あんまりなんか主人はそういうちょっと個性的なのよりも最先端的な方がいいっぽい。いいみたいな、でも乗るの私だからね、あなた SUV 嫌いなんでしょみたいな。主人はバス嫌いだから、その何車高が高いと嫌いなんだって。どういう視点それって思うけどね。それは何のポイントなんだと。だから多分夫婦2台やったらさ、私の乗らないじゃんきっとね。だから好きに決めるけど、私けどやっぱあれだなとか言って、いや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 何を言ってますやらみたいな。
で今日はその、野暮用車の後はあの旦那がピックアップして旦那の用心とこまで乗せてけみたいな。アッシーくんでございます。アッシーくんで、完全にアッシーだよ。で、その後私は女の子二人と、でなーでなー。中華なのかな？ちょっとね、高級ディナーです。高級ディナーにその格好っていうね。一応ちょっとヒール履いて、行こうじゃないかって、気合だけは入れてるけど。まあ、いつも会ってる子だからね。まあ、たまにはファンシーのとこ行くか、みたいな。なんか、ファンシーってさ、それだけ聞くなんかフリフリって感じじゃんね、イメージは。じゃなくて、なんかこっちでファンシーって言ったら、なんかちょっと、なんかおしゃれな店とか、ドレスコードしかいるような店とか、そんな、感じなのね。和製英語って怖いよ、マジで。全然イメージと違うからね、実際。みんなはもう騙されることなかれ。気をつけてくれ。もしかして音楽うるさい？しかも早いね、これ。何これ、サイケ。テクノ、サイケ。早すぎです。あ、この、今も、ノートパソコンに撮ってる。あの新しい MacBook のこれ撮ってると見た目がどんなパソコンか分かんないね。あの色はゴールド、シルバー、あともうちょっと暗めの色があるんだけど、オフコース暗めのやつです。え、もちのロン、もちのロン黒大好き。黒大好きっていうか、もうそれしかね、選択肢がね、ないのよ。あたしゃ。今日なんか色白く見えるね。白くないよ、実際は。トゥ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 、ああ。あ、もう6月じゃん。やべ、プライド始まる。あの、プライドって、あの、同性愛者、イエーイみたいな、あの、イベントなのね。で、パレードがあの、大通りを封鎖して、それなんだけどさ。で、みんな、その同性愛者ウェルカムみたいなのはレインボーなの、あのテーマカラーが。だからみんなレインボーカラーのものを身につけたりとか、あの衣装とか作って、
そのパレード見に行ったりとかさ、でいろんなところでステージがあって、何ダンスクラブみたいな感じで野外やったりとかしてるわけで、出店が出たりとかしてさ、でなんか区役所の前とかもなんか芝生みんな座ってピクニックやったりとかするんだけど、そういうのがあるのよ。6月末だっけかしら。で去年は大いになんか仮装してさやったのね。あの大人げもなくあのチュチュとか着てさ、今年どうしましょうかしら。全然その打ち合わせを女の子たちとしてないから、このままおじゃんになる可能性大だね。でもアメリカのイベント的には、まあ、1月から始まって、ハッピーニューイヤーはそんなに、クリスマスの方がもっとお祝いだから、ハッピーニューイヤーはそんなに、あの、関係なく、もう2日ぐらいから仕事の人も多くて、で、それが終わったらバレンタイン。とは何？セイント・パトリック・デイ。みんななんかグリーンの服着て。あとイースターでしょ？あの卵の形のチョコを探すみたいな。子供の行事ね。で、Of course, White Day はじゃないでしょ？ないでしょ？あとはメモリアルデーがあったね。先々週とか。で、6月にプライド。まあ、それはサンフランシスコとニューヨークで同じ日にパレードやるんだけど、あんま興味ない人は別にそれ、祝日じゃないからさ、それはまあイベントだけど、お休みではないかな。And then、July 4th だね。それは盛り上がるわ。あの、独立記念日。その時はみんなアメリカの国旗のケーキとか、アメリカの国旗の服とか着て、まあ大体バーベキューやってんのかな、7月だから。うん。みんななんかどこかしらでバーベキューやって、なんか友達とか家族とか集まって、あの、お祭り騒ぎをここでやってるって感じ。で、夏、9月。で、10月がハロウィンでしょ？で、クリスマス。そんなもんかな？大きななんか、行事としては。日本の方が超いっぱいあるからね、なんかもう毎月なんかあるじゃん、何なの日、何なの日みたいな。覚えられねえ。こっちは体育の日とかないからさ、運動会とかやってんのかな。知らない、周りに子供がいないからわからない。Yes。 なんかもう化粧がマンネリになってきたな。毎日同じようなメイクしてるよね、私ね。ちょっと飽きてきたわ、さすがに。
やっぱちょっと練習とかしなきゃだね。けどさ、私ほんとさ、昔から雑誌とか見てさ、真似したりとかする子じゃなかったからさ、もうね、独学もいいとこなのよ。わからないわけ。だから、もう実験していくしかないよね。自分の顔で。なんか色で遊ぶか、なんか模様替え、その配置、いつも使ってるここには濃いやつ、ここには明るいやつっていうのの配置替えで遊ぶか、ちょっとそれ実験やってみなきゃね。いつも同じだもんな。なんか普段もパーティーも同じって感じ。変わり映えしない。面白くないね。なんかやりたいね。色で遊ぶの難しいよね。なんか、いや。今日はタラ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 メイクしちゃった。25分過ぎてるわ。ごめんね。長い。Yes. So, 行ってくるでいい。カメロしたらどうにかなりますか。こんなのちょっと、すごいね。前髪がないからね、私。Yes. 何これ、すげえ、昔の人みたい。CC ガールズとか。よし。いや、じゃあ行ってきまーす。また次の動画まで。Yes! See you next time! Bye!